こんにちは、時短節約家くーちゃんです。我が家の1週間分の献立表には、買い出し前にすでに冷蔵庫にあったもの、それから追加で買い出ししたもの、そして作り置きおかずが書いてあります。ご飯作りが終わって一通りのお片付けが終わったら、その日に使い切った食材をペンで消していくよ。冷蔵庫を開けなくても冷蔵庫の中身が一目でわかる在庫表にもなっているので、食材と時間のロスになりますよ。